アメリカ金融大手子会社の会長が行方不明となっています。イタリア南部シチリア島沖で19日、大型豪華ヨットが悪天候により沈没した事故で、行方不明となっている6人の中に、アメリカ金融大手モルガン・スタンレーの子会社で会長を務めるジョナサン・ブルーマー氏が含まれていることが分かりました。これはイギリスメディアが伝えたものです。ブルーマー氏の他にも、イギリスのビル・ゲイツと呼ばれる起業家のマイク・リンチ氏らの行方が分からなくなっていて、ダイバーが水深およそ50メートルの海底に沈んだ船体を捜索しています。